々も今日参加していただきましてありがとうございます。本日大使館員が集まりまして、どのような機会をこうして今後の役に立つような経験が得られると思います。その中に、まあ、こういった地震体験者も大変いい経験になります。ทางสารทูตก็ให้ความสำคัญนะครับกับการเตรียมการเตรียมตัวสำหรับทุกคนที่จะรับเผชิญหน้ารับมือกับแผ่นดินไหวเพื่อที่จะมีประสบการณ์แล้วก็สามารถเอาชีวิตรอดได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ในยามที่มีภัยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นภารกิจสำคัญของสารทูตในการคุ้มครองดูแลคนไทยในประเทศญี่ปุ่นด้วย私ども大使館員はまあ、一個人としてまずそういった要求に置かれた場合どう対応できるかで、またさらに大使館員として組織上の行わなければならない業務もございますので、そういう意味で大変必要な体験できるものです。ครับตอนนี้ก็นับว่าโชคดีนะครับที่อากาศเป็นใจแล้วก็ไม่มีฝนตกเพราะปกติเนี่ยรถอย่างนี้ออกมายากมากเลยมีฝนนิดเดียวก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้พวกเราก็มีความสนุกสนานแล้วก็เรียนรู้ในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะก็จะขอเริ่มกระบวนการเลยนะครับこの、まあ、今日は午前中どうなるかという天候のこともありましたが、この地震体験者は雨に弱いということで心配しておりましたが、来ていただきまして大変感謝いたします。まあ、時間もあれですし天候のこともありますので始めさせていただきたいんですが、その前に皆さん一言ご挨拶いただきますでありますか。まずはじめに北川球場鈴木課長から一言を伺いますか。あ、サウディクラHello everybody. I am Makoto Suzuki, manager of the disaster prevention section in Shinagawa City. I know Thai and embassy always cooperate with us. Thank you very much for your friendship.With Shinagawa City and nearby region. Today you are conducting a disaster tour, so I feel secure for the prevention. We have a disaster prevention plan of Shinagawa City, and we are preparing for a disaster by various measures with a concerted effort of the residents.Businesses and each OS organization. We can work out in cooperation with embassies and disaster related agencies. We would like to establish a more cooperative relationship with you. And also, today is so hot, and I would appreciate if you pay attention to health management.And please be careful not to get hurt. At the end of my greeting, I hope from the bottom of my heart that Thailand Embassy will keep a friendship with us. Thank you. Thank you very much.東京消防庁、品川消防庁、消防司令長、瀬崎さん。今日は、東京消防庁品川消防署から参りました。消防署、普段は火事、救急、災害、そういったものに、対応しています。僕もじゃあ、サミーと品川の火事。どこでなさたみじゃぽんちゃんにおじかんさんとかんがいくだっぷ
それだけではありませんで、まあ、今日みたいな形で皆様一人一人がいざという時に何かできる、今日で言えば集中応急救護、こちらを体験していただく、そういった活動もしております。例えば時間が2名で先生に時間を倒していいとかあるさ、準備時間が増えるよくやってもいいじゃないか、まあ、ねえな、なんか猫に引っ越して那个地方这边呢，它就放放个雾气，那个和那个干的那个干，那上海干的干，干雾气。今日はその中でも AED、こちらについて、皆さん、体験していただきます。街の中で AED というシールがよく貼ってありますけれども、あるこれは人の心臓を正しい動きで戻す、人の命を助けることができる機械。ぜひ皆様一人一人も人を助ける行動ができる、それを思いながらぜひ今日の訓練を行っていただきたいと思います。学校シールの各ミュージカルの団体と AED、バンカーナーセクター3経験のサンダラックカムは AED に対マティドバイメサーティスパンカントプルミセルフパーティーチューエイチーブコネティーズパーティーระบบหัวใจทำงานซึ่งหลังจากที่ทุกท่านได้ประสบกับสิ่งแวดล้อมด้านนอกแล้วเนี่ยนะครับเราจะขยับไปที่ภายในห้องประชุมที่ห้องประชุมนี้จะมีการสาธิตวิธีการช่วยชีพโดยใช้เครื่อง AED ต่างๆครับではご紹介を逃げてくれるように我々日本人がこの中に入れるということは滅多にありません。本当に今日はありがとうございます。なかの紹介をご紹介を見てみようか。たまにさん、どうぞ。それでは、私からもう雨が降ってきそうなのでなるべく早く、話を、終わりたいと思います。訓練でできないものは本番ではできないとよく、言われます。今日はそれぞれ、区役所さん、そして消防署さん、そして我々警察、どのようなことをやっているか一度だけ体験をお願いします。以上で話を終わります。学館の不作務に長く出せる所管に目内に作務が存じた在年に月間に目内に我に不安全体で倒れた人を皆さんが発見したとしましょう。そこから来て、はい、倒れている人、自分が助けにいるんですから、この場所が安全かどうかを確かめてください。これが大事。สิ่งแรกก่อนที่จะเข้าไปช่วยตรวจสิ่งแวดล้อมว่าอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยที่เราควรจะเข้าไปได้หรือเปล่า But first,
please ensure safety and approaching. はい、安全だと思いましたら倒れている人のところに近寄ります。はい、注意の状況よし。どうしてみます。 OK OK、 注意の状況 OK OK はい、近寄ります。倒れている人が寝ているのか本当に病気なのかここで確かめます。一旦調査はこの日申し上げて顔を持っていくれば顔っぽい。You confirm his conscious. はい、ルークストアマイクラップマイクラップマイクラップここはヘヘヘヘヘヨン。何の反応もない。動かない。体はピクリともしない。リアさん、カクカクラメイメイカクラメイズツッドね。はい。He doesn't respond. はい。シュワイドライ。シュワイドライ。シュワイドライ。あなた、エイディ、大至急持ってきてください。2つをお願いしてください。グッドバイ、イエゴン、ベジョクシャン、グッドバイ、アウトエイディマン。はい、次。この人が呼吸あるかどうかを調べます。パパ、チェックは、この人に入ったね。6秒かけて胸、お腹が上がるかどうかを自分の目で確かめます。どういう感じ？どう？真上から。真上からだとちょっとわからない。頭側を見たら胸、お腹を見ます。6秒ぐらいかけて。もう高い。ぬん。ぬん。さあ。じい。さあ。上がらない。呼吸していない。マイクちゃん。心臓が止まっていると判断します。何くるか大丈夫で。はい。これから大事なところ。皆さんの心臓のあるところ。皆さんの握り拳。我在红汉酒店内。どこにありますか。胸に当てはってください。肝胆花。胸の真ん中だと思ってます。胸の真ん中、心臓。流動管、肝胞。胸の真ん中、肝胞。心臓が止まってますから、動かしてあげなくちゃダメ。じゃあどうするの？手で、手の付け根を心臓の上に当てます。我在酒店，老板说的都不在上班。从东边向西盖靠门。膝を立てる。1分間に100回のリズムです。กระดูกของเรานี่นะครับโดยปกติเนี่ยตั้งแต่ไขปลามาดูปลาส่วนกลางนี่มันจะบวมบวมยืดหยุ่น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 ไล่ลงมาพอไปเจอส่วนที่มันว้าวเข้าไปเห็นไหมตรงกลางเนี่ยคือจุดที่หัวใจกูไม่ขึ้นก้มซื้อตัวมือเนี่ยเราคนนี้ขึ้นก้มเลย
半分この下に ここが心臓。もう一つ注意すること。押す力は1分間に100回のリズム。押す力はどれくらいなの？5センチ。沈むまで。5センチ。1分間これぐらいでは何もなりません。最低5センチ以上。押しながらね、自分が疲れた、ちょっと休もう。間を空けてはダメです。ずっと継続する。しましたら、まず皆さんにやってもらいたいことは、蓋を開けて電源を入れてください。蓋を開けて電源を入れる。電源はこのグリーンのボタン。パッドを胸に装着してください。喋ります。ランプが点滅しているソケットにパッドのコネクターを接続してください。まずパッドを取り出して中から破いて準備します。この準備が終わりましたら洋服を脱がせます。で、開けるとこのように中に絵が描いてあります。で、1枚を剥がして必ず1枚ずつ。この平らなところ、鎖骨の下の平らなところに1枚貼ります。もう一枚は左の横腹。こういう感じですね。これは何かというと、またここに心臓があります。心臓を挟む位置。こちらに貼れなかったらこっちに貼ります。そうするとこれは当然こっちに来ます。赤ちゃん、これは0歳から使えますから。このような赤ちゃんに対しては胸の真ん中、そう、背中に来ます。パッドを胸に装着してください。パッドを胸に装着しました。そしたら次にこのコネクターをこの本体につなげます。これで心臓の状態を今見てます。だからこの時に絶対触らせないでください。絶対触らせない。オレンジボタンを押してください。でショックが必要だと判断すると、ここに赤いランプ、オレンジのボタンが点滅します。このボタンを押すとできそうになってきます。周りに誰も触れていないと判断するんですね。押します。ショックが起動しました。一時中断中です。
これで電気ショックをやりますと心臓が全く止まった状態になります。止まってる心臓を動かしてくれる機械ではありません。震えてる心臓を今止めました。それで今やった心臓マッサージを実施するわけです。で、この AED を使った除細動をすると元の状態になりやすい、元のリズムになる。การที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นสนิทแล้วค่อยปั๊มเนี่ยนะครับจะทำให้หัวใจเนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกติได้ง่ายだから最初にやった心臓マッサージ、これも非常に大切です。ซึ่งการปั๊มหัวใจระหว่างรอ AED มีความสำคัญเพราะเป็นการดูดหัวใจで AED を実施して、あ、電気ショックを実施して、心臓マッサージをすると、この状態になりやすい。